こんにちは、ジジです。久しぶりにね、高リスト商品の紹介をしてみたいと思います。パパジェジェ、あなたは友達、だいたい友達、みんな友達、だいたい友達、ヨーヨーヨー。この間 YouTube を見てましたら、瀬戸さんですとかその他いろんな方がですね、ハコビジョンを購入したということで動画を上げてらっしゃいまして、瀬戸さんの私も動画を見ましてね、あ、これは面白いなということで、これ買ってみようかなということで、早速ですね、Amazon の方に飛んでったんですけど、Amazon の方飛んでいきましたら、ハコビジョンの2個セットが、3000円かな、その当時3000円になってまして、プラス郵送代が5、600円かかるということで、3500、600円かかってしまうということで、瀬戸さん動画で500円って言ってたのになぁなんてちょっと思ったもんですから、まあ高いからね、様子をちょっと見てたんですけど、今になってね、Amazon なんか見てみますと、2個セットで2000円から2000円弱ぐらいかな、にプラス郵送料とかという形になってきてまして、それから1つだけですとね、1000いくらかで買えるんですけど、それも郵送料がまた5、600円ついてしまうと。ようなぐらいに今値段はね下がってくるんですね。ということで Amazon がねちょっと高いなーなんて思いましてね、500円のものを2個セットで1000円ですから、1000円のものを3000円で当初ね売ってて、今はもうだいぶ下がってきましたけど、でも高いなと思っていろんなところをちょっと探してましたら、定価でね500円の定価で売ってるところがありましたんで、今日はそれをご紹介したいと思います。こちらです。はい、こちらですね。私ね、今までセブンネットっていうのを使ったことなかったんですけど、今回初めてね、セブンネットを見まして、初めて買い物をしてみました。登録が当初ね、最初必要なんですけど、登録して買い物をしてみました。ということで、ハコビジョン、さっき言いましたね、Amazon ですとね、ちょっと高かったんですけど、セブンネットですと、定価の500円、まあ、消費税込みで525円で買えるということで、こちらの方でね、Amazon じゃなくて、セブンネットの方で購入してみました。あ、すいません、今ねカメラの、バッテリーが切れて、途中で落ちちゃいまして、ちょっと続きを撮り直してますけども、ということで、今回はですねこちらセブンネットで初めてね買い物したんですけども、セブンネットの場合には1500円以上買い物しないとね送料がタダにならないんですね。で今回、さっき言いましたようにハコビジョン1個入りを500円の、まあ、消費税込み525円のやつをね購入したものですから、送料を取られちゃうとバカらしいんで、1500円分までですねセブンイレブンの、まあ、商品を購入しまして、送料を無料にしてハコビジョンを今回購入しました。まあどっちみちねセブンイレブンにしょっちゅう行っていろんなお菓子だとか買いますんで、一緒にもう買っちゃいましてね、それを今回はねちょっと開けてみたいと思います。はい、こちらがですねセブンネットから届いた箱ですね。セブンネットショッピング、生活のすべてをセブンネットでということで書いてありますと、今回はねこれをねハコビジョンプラス、まあ、つまんないものをね買ってしまったんですけど、こんな形で届くんですね。まあ、1500円分をね、買わないといけないということで、あまりお店できるようなものを買ってないんですけど、ちみちね、セブンイレブン行った時にお菓子なんか食べたりするのを買ってきたものですから、ミックスナッツですね、それからウニセンですね、こだわりの焼きホタテ、貝ひもこんなもん買ってます。から、厚切りバームクーヘンですね。厚切りのバームクーヘン。それから、コーンポタージュかな。コーンポタージュもなんか、これたまに飲んだりするんで美味しいんでね、買ってきました。で、本命の今回買いたかったのがこちらですね。いや、全部ちっちゃいですね、これ。これが、ハコビジョンと言われるやつですね。このね、ハコビジョンについてはね、さっき言いましたけど、瀬戸さんだとか、いろんな方がね、もうすでに上げてますんで、中の開封まではね、しませんけども、非常に小さなものですね。小さなものですね。これね、まあ、みんなでね、見て、ちょっと楽しもうかなと思ってますけども、お店行ってね、買い物した方が楽しいんですけど、こういうふうにネットで、セブンイレブンの商品を買うこともできますんで、
今回ね私初めてやりましたけど、便利だなと思いました。今度はねちょっとアマゾンさんとセブンネットも使ってみようかなと思ってます。ということで今回は、セブンネットで箱ビジョンを購入してみましたということと、セブンネットで初めてね、買い物してみましたということのご紹介でした。